すごい。すごいね。すごい。すごい大荷物だ。ほい。ほいほい。ほい。あ疲れた。ちょっと待ってよ。はい、じゃあ、めいちゃん。お土産。はい。お土産ですよ。はい。お土産。これじゃあ、向こうにしまっとこう。ね。すみません、どうぞ。ここに置いとくからね。うん。よかったね。うん、ふかふかだよ。うん、そうそうそう。これで寝なさい。ペポと2匹で寝るにはちょっとちっちゃいかな。シャメちゃん用にね、代わりばっこに使って。